はい、どうも、りょうへいです。よろしくお願いいたします。はい、本日は埼玉武蔵ヒートベアーズ潜入動画守備編となります。はい、ベンチ前では内野手陣がキャッチボール中となっております。背番号4、金子浩二選手。背番号5、根野井博樹選手。背番号3、田園葵選手。そして背番号6、樋口清秀選手。こちらの4名の選手がベンチ前でただいまキャッチボールをしています。去年とガラッと変わった内野陣となっております。はい、フリーバッティング中に内野ノックをやっております。フリーバッティング中に内野ノックやってるっていうのは、プロ野球とか独立リーグとかそういったプロの試合前みたいだなっていうのは感じますね。はい、こうやって時間をね、有効活用してやっております。うぃー、グローブ下からすごいですね。これ反射神経もですが、やっぱ下から出てるから取れるってやつですね。いいナイスキャッチ。うぃー、前に出て取りやすいバウンドに合わせております。はい、横移動も軽やか。はい、送球が力強いですね。はい、逆シングルもしっかりと。後ろからの映像もご覧ください。これステップ必ず2ステップ以上踏んでるんですよね。最後までボールよく見てるから今の難しいボールも粘って取れると。で、粘りが素晴らしいですよね、本当に。はい、逆シングル。逆シングルこそしっかりとボールを見てる感じがありますよね。はい、難しいバウンドも下からだから必ず地面にグローブがついてるんですよね。あ、すごい。これもですね、下がりながらバウンドを合わせて衝突を避けられてるっていう感じがしますよね。自分の取りやすいところで必ず取っているといったような感じがします。続いてはゲッツー練習となります。これは打って変わって逆にステップが1回なんですよね。取ってからすぐ。はい、横移動完璧。体勢悪いのに握り替えが早すぎます。場合に応じてステップ数を変えて送球する練習も。あ、これめちゃくちゃ速いな。動きも素早いし、どんなステップの仕方してても本当に横の動きもめちゃくちゃ速いですよね。はい、これ前に出てランニングスローでも握り替えめちゃくちゃ速いです。まあ、学生の皆さんに限らずね、かなり参考になるのではないでしょうか。はい、逆シングルの時のこの腰の低さ、粘り、えげつないですね。しっかりとボールを最後まで見れております。はい、同じくですね、引きながら呼吸して、自分の呼吸しやすい位置に。はい、うわ、速すぎでしょ握り替え。めちゃくちゃ本当にマッハなんですよね。これも引きながら自分の位置に合わせています。続いてはキャッチャー練習です。ベンチ前では町田選手が練習中。これ握り替えの練習かな。うわ、はいや。で、ストッピング練習も。これ形がしっかり体にも覚え込まれている感があって、急にどんなボールが来ても対応できるのかなと。最後は試合前シートノック、まずは外野からとなります。これ上げ下ろってちょっと、まあ、あの埼玉県内のグラウンドの中では芝生いい方ではあるんですけれども、やっぱ天然芝っていうところはちょっとこの時期、学生野球もやった後で荒れ始めてるので、こうやってね、少し荒れ気味の芝生でも難しいバウンドをしっかりと調整して取るっていうのも試合前の芝生確認の一つにもなるのかなと思います。いやー、取ってから投げるまでが、取るまでが早く、取るところが丁寧に、最後素早くといったような流れのプレーとなっています。まさか肩が強すぎる。そして内野陣も難しいバウンドしっかりと取りますね。はい、外野はバックホームで、ここで外野が上がりとなります。
これね本当に早く来てぜひ見てほしいです。これお金を払って見る中の価値のあるもの、お金払ってでもこれはためになるプレーがたくさん学べると思います。どうせお金を払うならば早く来て見てみてください。開幕終了後は内野のキック、まずはファースト送球、ここでもねさっき言った通りしっかりとステップを踏んでおります。はい、ショートでもしっかりとステップ、続いてはゲッツー練習取ってから素早くサイドステップからの、よいしょ、早いですね。ナイアロック、ラストはバックホーム、これもステップは1回のみとしっかりとタッチしやすい位置に入れてますね。ファーストでも、はい、で恒例のキャッチャーフライ、これノッカーもうまいっすね。はい、ベアーズ打撃動画も次回以降お送りいたします。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではあいしょー、翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人3万人4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。